ゲップしたら終了、自己紹介チャレンジ。いただきます。私のこともグループのこともいっぱい知っていただきたいので、ゲップしないように頑張ります。頑張ります。小さいサイズなのはマジで許してにゃ。許してにゃ。はじめまして。この度キャピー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 大変申し訳ございませんでした。